宇宙は実に多様性に富んでいます。 SF 作家がどんなに突拍子もない惑星を思いついたとしても、銀河系のどこかには必ず似たような星が絶対に存在する、そう断言できるかもしれません。皆さんこんにちは。こちらはトップランキングです。今回はそういった SF 作品から飛び出してきたかのような驚きの惑星をいくつかご紹介します。しかもただ驚きというだけではなく、人類にとっては極めて危険な惑星です。興味が湧きましたか？それではベルトを締めください。早速出発します。永遠の氷の惑星、オーグル 2005BLG390LB。 最も危険な惑星をめぐる旅は、2006年に発見されたこの星から始めましょう。この惑星は地球の 5.5 倍の質量を持つスーパーアースです。発見時点では地球から最も離れた太陽系外惑星とされていました。この惑星と太陽の距離はおよそ21,500光年です。この惑星と主星との距離はおよそ2から4天文単位とそれほど離れていません。太陽系で言えば、だいたい火星から木星間の距離に相当します。問題は、この惑星が太陽系ではなく非常に薄暗い赤色矮星系に属していることです。そのため当然ながら、この惑星の温度は50ケルビン、つまり摂氏マイナス223度未満と非常に寒く、最も寒い系外惑星の一つに数えられます。おそらくこの惑星には通常の大気もなく、そこにあったガスはすべて氷の形で、惑星の表面に凍りついているに違いありません。トリトンや冥王星に匹敵する永遠の寒さゆえに、この星はスターウォーズの氷の惑星にちなみ、非公式にホスと呼ばれるようになりました。ただし、この惑星と比べればホスは楽園のようなリゾート地と言えます。ホスでは少なくとも呼吸ができますが、この惑星では強力なヒーターがついた宇宙服でもなければ、どんなルーク・スカイウォーカーでも生き残れないでしょう。それに、きっと帝国軍のウォーカーも凍ってしまうんじゃないでしょうか。地獄の惑星。凍えちゃいましたか？大丈夫、すぐに温めてあげますよ。最も人を寄せ付けない惑星をめぐる旅。次の目的地は、カニ座55番星 E、別名ヤンセンです。この惑星は、地球からおよそ41光年というかなり近距離にあり、質量は地球の 7.8 倍以上あります。カニ座55番星 E は、主星のごく近くにあります。主星との距離は、水星から太陽間よりもはるかに近く、そのため、この惑星は潮汐ロックされていて、主星に対して常に同じ目を向けています。この惑星の昼にあたる側では温度が摂氏2300度ほどになるはずです。夜にあたる側は少し寒く1371度しかありません。地表の半分で鉄が溶けるほどの温度に達するこの惑星は一体どんな姿をしているのでしょう。それは皆さんのご想像通りです。どうやら私たちは太陽周辺にある地獄の場所を知っているようです。ここに地球征服を企む悪魔や司令の大軍がいなければ良いのですが、そうでなければ大量の聖水が必要ですし、世界中の宗教から最高のエクソシストを連れてこなくてはいけませんからね。子供の惑星。次の目的地は45億年前の太陽系の天体の大まかな姿を私たちに教えてくれる素敵な惑星です。おうし座 V830星B。 この惑星の年齢は主星と同じくまだ200万年にも達していません。この惑星が形成された時、地球上にはもう至る所でアウストラロピテクスが走り回っていました。もしかするとオルドワン文化のホモハビリスもいたかもしれません。現時点で人類が知る最も若い系外惑星の一つです。おうし座 V830星B の質量は土星よりはるかに大きく、木星にはやや劣ります。この惑星と主星との距離は、水星と太陽の距離の7分の1。1回の公転に要するのは5日足らずです。このような惑星は、ホットジュピターと呼ばれます。
オウシ座 V830 系では正真正銘の大混乱が起きているはずです。この星系はおそらく微惑星や彗星を排除できていません。そのためオウシ座 V830b も他にも惑星が存在するならその惑星も常に激しい爆撃にさらされているはずです。さらに現代の考え方では惑星も形成時の軌道にとどまり続けるとは限りません。しかもこのような新しい星系には最初から不安定な軌道を描く余計な惑星が存在する可能性があります。ですからオウシ座 V830b にも彗星だけに限らず地球サイズの天体がいくつか落下するかもしれません。そうなればオウシ座 V830b 自体も何らかの拍子に軌道を外れ進路にあるものをすべて押しのけながらどこか遠くへ向かっていくことになるでしょう。すごい将来ですね。雲の惑星。皆さん集合しましたか？記念写真は撮れましたか？流れ星にぶつかった人はいませんか？よかったです。少し休憩しましょう。次の惑星では破壊的な大変動は起こりません。とりあえずお祈りと安定剤の服用はやめても大丈夫ですよ。レディース&ジェントルメン、皆さんが今宇宙船の窓から、失礼、画面でご覧になっているあの世にも奇妙な雲の球体が私たちの次の目的地、ワスプ 17b です。ご希望があればこの星をほぼ突き抜けるようにして通過できるかもしれません。ワスプ 17b の直径は木星のおよそ2倍ですが、質量は2分の1です。つまりこの星は系外惑星の中で最も密度が低く、水の10分の1しかないということです。ちなみに水といえば、この惑星の大気中には水蒸気が含まれているんです。ですからこの惑星は本当にこの世で一番大きな雲だと言えるでしょう。なおこの雲は恒星の自転とは逆向きに公転している、逆行軌道を持つ惑星として初めて発見された系外惑星でもあります。なぜ逆行軌道を持つのかは不明です。この惑星がどのように形成されたのかも分かっていません。もしかするとこれは単なる宇宙のいたずらなのかもしれませんね。風と溶けたガラスの惑星。宇宙というビロードの上にある鮮やかなブルーサファイア HD189733AB の驚くほどの美しさにご注目ください。どうぞご堪能ください。ただし遠くからにしましょう。申し訳ありませんが、あまり近くに寄ることはできません。この惑星の環境に耐えられる宇宙船は存在しないのです。 HD189733AB は大きさ、質量とともに木星をやや上回る巨大ガス惑星です。先ほどご紹介した2つの惑星と同じく、この惑星も主星にとても近い位置にあります。そのため HD189733AB は主星に対して同じ面を向けており、昼の側は非常に高温です。昼の側と夜の側の温度差が大きいため、この惑星の大気中では常に嵐が吹き荒れています。ここでの風速は時速 8700km にも達し、その上風によって高熱の細かい計算円粒子が運ばれてきます。まさに超巨大な砂嵐と言ってもいいでしょう。私たちが HD189733AB に探査機を送り込もうとしても、この嵐によって破壊されてしまうのです。もし風だけでは物足りないというなら、もう一つ興味深い事実をご紹介しましょう。なんとこの素敵な惑星の大気の中では定期的に雨が降ります。水の雨でもなく、金星のような硫酸の雨でもありません。この惑星で降るのは溶けたガラスの雨です。電子レンジの中にある惑星。皆さんはフォールアウトやストーカー、メトロといったビデオゲームはお好きですか？放射能で汚染された荒野の美しさに魅力を感じたりします？耳に一番心地よく響くのはガイガーカウンターの音だったり？それなら次の惑星はきっとお気に召すはずです。ご紹介しましょう。PSRB1257+12C。別名ポルターガイストです。この惑星はドラウグルとポベートールと名付けられた2つの惑星 PSR
B1257 プラス 12A と B とともにリッチと名付けられたパルサー PSR B1251 プラス12の周りを公転しています。このパルサーはポルターガイストを含む自分の惑星にチェルノブイリを上回る放射線を常に浴びせかけています。それと同時にパルサーの磁場はマイクロ波の超強力な発生源でもあります。そう、電子レンジで使われているあのマイクロ波です。そのためポルターガイストには硬い地表面がありますが、たとえ防護服を着ていても上陸することはできません。生きたまま蒸し焼きにされるからです。ポルターガイスト、ドラグル、ポベートールの最大の謎、それは基地の他のパルサー惑星と同様、そもそもなぜ存在しているのかという点です。それは最初からパルサーとして生まれる恒星は存在しないからです。パルサーは恒星が超新星爆発をするときに生じます。このような大変動は恒星系内にあるすべての惑星を灰にしてしまうはずですが、そうはなりませんでした。これらの惑星は主星にかなり近い位置にあるのに、一体どうしてなのでしょう。この疑問に対する答えを専門家は持ち合わせていません。ふぅ、桁外れに不気味な惑星を巡る旅もそろそろ終わりに近づいてきました。スペースジェットのご利用ありがとうございました。この旅がお気に召したという方はコメント欄にぜひリクエストを寄せください。そうすれば私たちはまた別の魅力的なツアーを企画します。銀河系にはありとあらゆる極端な惑星がたくさんありますからね。それではしばしのお別れです。またお会いしましょう。さようなら。